です。はじめあ、まして。初めましてでしたっけ？そうなんですあ、そうなよ。んではじめましてで、後で話す2月16日のトークはいはい。を迎えるのもなと思って、はいはいはい。少しだけでも、はじめましてしとこうかなと思いまして。そうですね。まあ僕は、はい。吉田さんは全然存じ上げないんですけど、まあなんか、はい。上野さんはなんとなく、勝手に初めてじゃないような気がしてたんですけど、なんか一度僕のイベントで声かけて、あれ結局なんか、流台風れた。なんかの影響で流れたんですよね。そう、あ、雷で機はい械が壊れちゃいましたってことで、はい。はいはいはい。めちゃくちゃ楽しみにしてたんですよ。そう、あれ結構いいメンツっていうか、かなりすごいメンツだったんですけどね。いや、いつかその生うどん土屋さんのしらすに呼ばれたいなとは思っていて、夢のうちあ、に入ってたんですけど、それ流れちゃって。全然、はい、いいですよ。僕、知らせ、呼ぶ分にはいつでも呼んでも本当らえでればすいいんか。で。で、ちなみにどうするんですか？これ、もう、ライブで配信するんですか？いえ、や、ライブで配信しないです。編集。一応編集します。ああ、そうですね。ただ、私みたいなもんの編集なので、そんなにすごいなんか、ビューンとか入ったりとか、そんなプロみたいな編集はしないですから。大丈夫ですよ。多分誰も求めてないと思います。ですよね。そうなんわですかんよ。ないけど、目的昔、めちゃくちゃ初期の動画見てもらったらわかるんですけど、めちゃくちゃ頑張ってたんですけど、まあ、外注もしたりとかして。でもね、変わらないです。再生回数。なんか YouTube ってそれよりも、今日撮って今日あげるぐらいの手軽さで、上げて、こう継続していくのが大事とか言われてますよね。そうですね。だから、定石で言うと、いや、あんな長い動画見ないよだとか、いろいろまあ言われるんですけど、まあ、上のレベルになったらそれも必要なのかもしれないんですけど、そこまでこう、動画のクオリティと比例したりとか、その動画が短いから再生回数もあるだとか、あんまりそういう傾向見られないので、まあ、とりあえず楽しく継続するというような感じでやってるところなんですが、今日はね、土屋さんを深掘りできるところはしたいなと思いまして、簡単に自己紹介ってもらえますか？いいですよ。はい。鹿児島県鹿屋市で生うどん土屋という、うどん屋を、もう15年やってる土屋浩二と言います。そうですね。まあなんか、普通にうどん職人なんですけど、で、僕自身もその気持ちはもちろん、失ってはいないんですが、まあ、なんというかですね、まあ、いろいろなことを、まあ、器用貧乏と言われたらそれまでなんですけど、いろいろなことに、まあ、やっぱり結構興味があって、いろいろなことにって言っても、まあ、限られてるんですけど、まあ、例えば DJ したりとか、まあ、へえ。フリーペーパー作ったりとか、まあ、恥ずかしながら漫画描いたりとか、まあ、なんか YouTube とか、あとですね、ちょっと、鹿児島の方でどんぐらい知ってるかわからないんですが、動画、有料の動画配信プラットフォーム、しらすというのがありまして、そこで、生うどん土屋、しらすの大地で生きていくっていう、まあ、チャンネルを持って、この1年1ヶ月になりますかね。そのチャンネルも運営してます。はい。ですので、まあ、うどんしながら、まあ、そうですね。なんかこう、自分の好きな文化的な活動を、ここ、鹿屋でもやっていけるのかなとか、そういうことを、こう、まあ、漠然と思いながら、いろんなことやってるって感じですかね。ありがとうございます。うどん職人っていうことを12年ぐらいですか？店は15年ですね。僕、大学卒業して、そのまま、住み込みで、香川県の、うどん屋に修行に入って、で、それで、6年か、東京の和食屋とかも含めて6年修行して、29の時に、地元に帰ってきて、店を始めたって感じですね。29の時に生うどん土屋始められて12年ってことは 41？
44です。はい。なるほど。まあ、同年代って感じですね。え、上野さんおいくつなんですか？私39、今年40です、ね。なんか一回僕はカフェにお邪魔したことあるんですが、カフェと、うん、その、数学の塾と、はい、をされてるんですか？一応ですね、まあ、社長は妻なんですけど、保育園とか児童クラブとかもやってます。あ、そうなんですか。今はだから子供にまつわるお仕事っていうのが、まあ、私の本業です。そうなんですね。私、だから今から子供たちがこのカフェに集まってきて、こうやってカフェ。はいはいはい。パソコンとか準備してるんですけど、はいはい、今からまずプログラミングの授業が始まって、その中には数学も受ける子もいたりとか。はいはいはい。はいはい、だから閉店後はそういうふうに塾に変わるっていう、こう二毛作スタイルで、夜営業はカフェ営業しないので、なるほど、っていう感じでやってます。それはなんか自分で思いついたんですか？いや、数学カフェっていうのは上野慎太郎さんって、私の動画の初期は数学カフェの部屋ってことで、はい、一緒にこうゲスト招いて話するっていう番組をしてる、見ていただいたら、上野っていう同じ名前の人がいるんですよ。はいはい、彼が12年、それこそ12年ぐらい前に、こっちで、名山で数学塾と合わせたカフェを始めたと。彼自身はラサールの数学の先生だったんですね。っていうところから、まあ、どこまで話していいのか、まあ、話してるところもあるから、まあいいかな。一応、まあ、ラサールの先生って言っても先生なので、副業とかってやっぱいろんな規定もあるし、と、うんうん、いうことで、まあ、お母様を代表にしたりとか、まあ、いろんなのが、まあ、あって、私も前職土木だったんですけど、それを辞めるのが4年ちょっと前にあって、で、私がこのカフェと、私の方も塾っていうところで運営を店長って形でやっていると。まあいろいろ、それに、まあ、まあ関連というか、まあそうだな、なんというか、まあ関連別事業として、まあだから保育園とかそういう感じに、そうですね、広げていったみたいな、そういう感じなんですか？うーん、だけど保育園って簡単にできませんよね。それが企業主導型って言って、保育園を民間にも門戸を広げていこうっていう大きなこう待機児童との兼ね合いの問題があって、で、まあやった感じですね。ああ、そうなんですか。それすごいですね。という私の話は、また16日触れたりでも、まあそうですね、まあ土屋さんについて私が質問させていただくと、じゃあまあそのうどん職人として来てるけれども、端的に正直にちょっとうどん屋さんだけだと、秋田的なところもある？いや、秋田とかそういうことはまあないですね。まあそうですね、全然秋田、まあうち鹿児島市内、まあ鹿児島市内からもたくさんお客さんいらっしゃるんですけど、まあ県外からもお客さん来るような、まあめちゃくちゃってわけでもないですけど、まあそこそこちょっとなんか自分で言うのは恥ずかしいですけど、ちょっと有名なお店みたいで、まあ順調は順調だとは思うんですが、まあ僕個人のその興味関心っていうのはまあずっとあったんですね。でかといって僕そのうどんをやめてとか、あとまあ僕もそのまあ商売ビジネスとして大きくしたいって思ってた時期あったんですよ。だから僕2店舗目もしたことあったんですけど、実は。おお、そうなんですか。だけどまあ僕がしたいスタイルって人に任せてもダメだなと思って、僕は半年ぐらいで閉めたんですよ。で、もうそこからまあやっぱりまあそういう失敗とかもあってから、ちょっともうなんかこう働き方のスタイルは変えたんですよ。で店のクオリティは落としてるつもりはないですけど、働き方の、やり方を変えて、だから、まあ、僕がしたい店って、結局僕が厨房に立たないとできないんだなっていうのがあってですね。で、
で、そういうのもあって、で、まあ、十何年もやってるんで、まあ、これは建物、もちろん僕が借金して建ててるんで、まあ、現実的なことを言うと、お金の余裕とかも、まあ、少しずつ出てきたり、まあ、売り上げも安定してきたりとか、そういうのもあって、で、さっき言ったように、空いた時間で、自分はしたいことがあるので、それを、まあ、余裕ができたからやってるって感じですね。前から興味があったこと、うん、まあそれが一番だと思います。はい。なるほど。ご家族とかも聞いていいですか？あ、いいですよ。ちょっとだけ一瞬すみません。どうぞどうぞ。はいはい。家族は、はい。僕は、実は離婚してシングルファーザーです。一人息子がいます。はい。うん。なるほど。今はじゃあ、一緒に住んでるわけではなく。いやいや、僕が、はい、僕が、はい、シングルファーザーとして。僕はもう10年ですかね。10年ならないか。7、8年僕は一人で育ててます。へえ。そしてもう大きいですか、息子さん。そうですね、もう小学校6年、4年生です。4年生。へえ。お弁当とかも全部自分で作って。まあ、そのあれですか、まだ小学生ですからね、給食とか。はい、あれですけど、まあ、あと僕、まあ、料理人なんでね、うん、弁当作るぐらい楽勝ですね。ですよね。そりゃそうですよね、うん、みたいな感じで、はい、うどん屋さんって言っても、東京では、なんか、うん、他のお店も。東京だと、青山の和食屋にいたんですよ。うん、はい。で、まあ、いわゆる高級和食ってことでいいと思うんですけど、うん、青山の、なんて言えばいいんでしょうね。それこそ、あれは、この間の紅白で、白組の鳥が福山だったと思うんですけど、福山雅治さん、うん、の桜坂で、確かなんか青山通りの歌、なんか固有名詞が出るんですよ、確か。うんうん、なんとか通りって、ちょっと忘れちゃったけど。そこの通り沿いにあるお店だったんで、まあ本当に、まあ福山さん来たことはないですけど、まあ、うん、まあ有名人というか、大企業の社長とか芸能人とか、それこそこの間亡くなった YMO の高橋さんとかも来てましたね。はい。そこで職人をされて、そうですね。で、こっちに帰ってきて生うどん土屋をしたと。はい、そうです。2008年でした。2008年。はい。ということは、まあ、ご家庭は、お父さん、お母さんは、そういう職人だったとかではなくて。いや、全然関係ないですね。関係なくて。はい、うん、そして、まあ、余裕が出てきたので、こう、好きな文化的な活動と。まあ、そうですね。はい。いうことなんですけど、私のイメージでは、はい、そういう政治関係の方をお招きして、政治の話するというような番組が、しらすの大地で生きていくだと思ってるんですけど、間違ってます？いや、間違ってはいないですけど、別に政治家の方だけじゃなくて、まあ、本当に地元の人たち、まあ、僕の一つのテーマとしては地元の人たちで地元のことを考えようよっていうのがあってですね。で、地元で別にその全国的には、まあ僕も含めて全国的には無名なんだけど、やっぱりそれぞれ自分たちの人生とか仕事とか、まあ子育てとかに哲学を持って人生を歩んでる人たちって、まあ皆さんそうじゃないですか。で、それをこう言葉にして人と喋れるっていう人はまあ限られて、てるとは思うんですけど、そういうことをまあ僕としては僕のチャンネル、僕の活動ではしたいんですよ。だからそういう人たちを取り上げたいなと思ってフリーペーパーも作ってるし、しらすで呼んだりゲストに呼んだりとかもしてるんですよ。で、政治家の方が何人か出てるっていうのは、まあ、僕はまず前提として別にそのこっち鹿児島、特に金谷はですね、政治のことを喋るって、後々市議会議員になりたいとかいう、そういうこう、野心があるっぽい人ぐらいしか、まあいなくて、っていうか、まあそういう人もまあいないんだけど、今回の県議会議員選挙も、確か鹿屋は無投票当選地域でしたね。うん、ああ、まあ、だと思います。だから、うん、なんかね、政治のことを話すとやばいみたいな空気は、強いんですよ。強いような気がします。それは現職の人から、うん、
目をつけられて村八分にされるとか、そんな感じですか？まあ僕はですね、だから飲食店なんで、その税金でも食ってないし、で取引先とかも関係ないから、まあ例えば僕の知人友人の建築関係の人とか土木関係の人っていうのは、僕がなんかこう別に過激なことはやってるつもりはないんですけど、やってること自体に距離を置きたいって思ってる人はきっといると思いますよ。あ、そう、土屋さんぐらいの、うん、なんか害のなさそうな発信であっても、やっぱり面白くない害はね、害、いやだけど害は多分あるんだと思いますよ。だけど上野さんはその言葉をそのまま使っていいんだったら、上野さんかなり害のない発信してるような気がしますけど、そこら辺はどう意識してるんですか？あ、そう、私は結構害のある感じでやってるつもりなんですけど。あ、そうなんだ。その認識、僕たち2人ともずれてる感じがいい感じですね。いい感じですね。私は突っ込んでるつもりなんですけど、あ、そうなんですね。一回突っ込みすぎて、はい、険悪なムードになったのが何回かあったので、まあ、そこのちょっとチューニングというか、うん、丸くしたりはしてますけど、うん、具体的にはどういうところで険悪な雰囲気になったんですか？三田園さん、ほぼ全部カットとか。熱い話ですね、それ。三田園元知事の時とか、まあでもね、三田園さん取り上げると、これは三田園さん悪い話じゃないんだけど、PYT からちょっと、はい、お店の取材もみたいな、へっていうのもあったりとか、やっぱりそういう好き嫌いあるんだなとかね。なるほど。まあ、やっぱりね、マスメディア、今、まあ、あとでこう2月16日の話しますけど、参政党っていうのを取り上げるじゃないですか。そして参政党はマスメディアで取り上げない、うん、NHK 党も取り上げられないと、うんうんうん。やっぱりね、最近思うのはこうメディア、マスメディアで取り上げられない情報って結構あるなと。ちょっと待ってくださいね。はい、いいですよ。ごめんなさい。あ、ごめんなさい。いえいえ、いえいえ。うん、だからメディア、マスメディアで取り上げる内容って、全部じゃないなというか、中国とかロシアとかのことを、なんかすごくバカにして言うけど、いや、日本も似たようなとこあるよなと。まあ、それに関しては、僕はまあ、同意する部分もあるし、ちょっと疑問があるところもあって、で、同意する部分に関しては、そうだな、まあ、昔から記者クラブの問題っていうのはまあ言われてるし、それこそ今だったら三浦瑠麗さんの、旦那さんの会社のことで、今、三浦さん自身も総叩きじゃないですか。で、これに関しては、今の、今日で言えば23日、2月8日の時点では、三浦さんもかなり関与してるというような可能性はもちろん拭えないので、今後どうなるかわからないけど、今が出てる情報に、で情報を見てると、そのなんて言えばいいのかな、その日本ってその取引人質司法っていう言葉があって、その、その検察側からしか報道って出ないんですよね、事件の報道って。でそれも世論を誘導したい部分っていうのももちろんあるから、それに合うような情報しか出さないっていうのは、これもずっと問題としてあるんですよ。例えば、
前だったら、あの日産のカルロス・ゴーンの時とかも、うん、あれ、まあ実際だけど、あの後逃亡して、確かフランスでも捕まってるんで、確か。そうなんですか。多分だったと思いますよ。だったので、捕まってるか、逮捕状が出たか、どっちかだと思うんで、だからまあ、あの事件はどうか分かんないけど、けど、まあ、ゴーンが逃げたくなるっていうのも事実だと思いますよ。あの例えば日本って、取り調べに弁護士が立ち会えないとか、言ったように、いろいろ理由をつけて、白状しないまで、白状するまで拘留するとかいうようなことってずっと、まあ、言ってるんですよね。だから例えば有名人で言えば、ライブドア事件で捕まった、あれ僕かなり冤罪だと思ってるけど、ホリエモンに関しては、ホリエモンはいろいろ問題あると思うけど、あの事件に関してのその他の、例えば粉飾決裁、あれ粉飾決裁でもなかったはずですか、確か、あの事件は。で、粉飾決裁してる会社で捕まってるところって大企業どこもないのに、あれ捕まえてるっていうのは、捕まえたっていうのはやっぱりかなり冤罪というか、まあ冤罪ですよね、だったと思うし、あるいはそうだな、佐藤勝さんとかも作家 の, ロシアの関係で、鈴木さん、あの時国策捜査って言葉も確か生まれたけど、そういう話はずっと2人はよく検察の問題っていうのはずっと言ってますよね。だけどそういう部分もあると思うんだけど、それと同時にさっき言ったその参政党とか N 国とかがテレビに出ない、マスメディアに出ないっていう部分で、出せないっていう部分で、僕はそっちは関係なく、やっぱりだから N 国で言えばガーシーとかだし、参政党のことで言えばやっぱり陰謀論の問題とか、あと僕、なんだっけ、鹿児島 駅の前で参政党の僕、武田さんって方 の, 街頭演説、僕も行ったんですよ。だけどあの時も街頭演説、まあ、今度イベントでも話そうとは思いますけど、やっぱりまあそのあの人自身も嫌韓嫌中だし、まあちょっと陰謀論っぽいこともかなり発言してるんで、まあそういうところを考えるとメディアに取り上げられないっていうのもしょうがないのかなっていう部分もあると思いますけどね、僕は。なるほどね。はい、まあマスメディアとしても何でもかんでも取り上げて、うん、そういう嫌韓嫌中みたいなことを発信しちゃうと、うん、日本がとなるといけない人、そう、あとだから陰謀論ですよね。でそしてその話で言えば、うんうん、今度参政党の方を呼ぶので、参政党は僕はそうじゃないと思ってますけど、あの選挙の仕方は、あれは草の根の保守、草の根保守みたいなことをきっとやりたいっていうことだと僕は思ってるんだけど、例えば N 国は分かりやすいんですけど、あるいはごぼうの党とかね、やっぱりその既存の選挙方式ってあるわけじゃないですか。だから、衆議院は無理だけど、参議院だったら、立候補さえできれば確か政見放送でできるんですよね、確か。で、だから、N 国とかが分かりやすいけど、こう、まあ、もうめちゃくちゃなことを、まあ、NHK で言うわけじゃないですか、NHK に流れる政見放送で、うんうん、そのアナウンサーがカーセックスしたとかいうのを連呼したりとか、うんうんうん、そういうことっていうのは、やっぱり僕は、その、まあ、法律違反じゃないからといって、まあこう悪い意味でその選挙制度を結構ハッキングして、自分たちのその今アテンションエコノミーって言われてるけど、まあとにかくまあ再生回数を伸ばすとか、いいねをもらうとか、売名をするとか、そういうのに使われてるっていう部分はあると思うんですよね。でそれはやっぱりまあちょっと、まあ規制しないといけないんじゃないかなとは僕は結構思ってますよ。なるほどですね。っていうような話をもっともっと
けんけんがくがく、2月16日19時からカフェボンで、私と土屋さんと参政党の吉田浩二さんと、無所属市議会議員の野口英一郎さんでするということで、では土屋さんのその発信活動の源泉というか、これ仕事になってる感じなんですか？まあ、そうですね、金額は言えないですけど、しらすはお金いただけるので。なるほど。はい、まあ、上田さん、まあ、僕 YouTube もそれなりにちょっと分かるので、上田さんもなんかちょっといわゆる、広告収入は少しは発生している状態ですよね。少しはい、だけ、ですよね。で、YouTube って本当少しなんですよね。本当に少し。1万再生して1000円いかないんじゃないですか？いかないと思います。ですよね。いかないと思いますよ。全然いかないです。いかないですよね。いや、だから本当、本当大変なんですよね。だけど、まあ、しらすは、まあ、金額はちょっと言えないけど、まあ、まあ、今度はリアルで会った時は全然言ってもいいですけど、本当ですか？まあ、全然いいですよ。まあやっぱりちょっと難しい部分はありますよね。そうですよね。はい、だからまあやっぱり仕事というよりは、さっき言ったちょっと鹿屋とか鹿児島を変えたいという、まあ変えたいとかね。だから、まあだから僕こういうことやってたり、あるいは文章書いたりとかもしてるので、最近はなかなか忙しくてできてないけど、まあだからこの間あった市議、鹿屋市議選は、ある2方向から熱心に出てくださいって言われたりとかしましたけど、僕自身はまあ本当に、まあ、100% なくて、政治家になりたいとかそういうことは、で政治的な話もしてるんですけど、まあさっき言ったように僕はこっちの人たちといろいろ喋りたい、そういう場を作りたいっていうのがまあ一番大きくて、でですね、これ上野さんも分かる、思うと思うんですけど、やっぱり政治家の方って、こう喋りたいことが、特にその野党の人たちなんだけど、喋りたいことってやっぱ、訴えたいことってやっぱあるから、声かけた時に、来てくれるっていうのはまあありますよね。まあだけど、言ったようにね、まあ野口さんと、あと一人か、お一人ぐらいですよ、はっきり言って。僕の番組で政治家で出てくれてる人って永山さん。永山さんはまあ、あれ一回きりだろうから、多分、まあ、また機会があったらぜひ呼びたいですけどね。まあとても楽しいトークイベントにはなったと思います。はい、なるほどですね。今しらす以外はフリーペーパーっていうのはやうやうってあれですか？はい、はい、それはずっとやってますが、今僕一緒に作る人が今いなくてですね、だから ほぼ本当にこうストップしてるというような状態なんですよ。でそれをまあアルバイトって形で誰かいればいいなとも思ってるし、知り合いのなんかそういうこうデザインとかをできる人にちょっと手伝ってくれないとか声はかけたりはしてますけどね。やっぱりその金額がね、プロのデザイナーに頼むとやっぱり結構いい金額にもなるし、もちろんその僕はフリーペーパーがまあ広告収入も少しはもらうんだけど、フリーペーパーってすげえ金かかるんですよ、あと僕のフリーペーパーって本当分厚くて、ここ最近のやつは60ページぐらいになってるんですよ。すごい本当に。だからすごいですね。印刷だけでね、1000何部とか2000、1500とか2000とか印刷すると、まあ、十何万とかになるからへえ、その手間とね、ってなるとやっぱりまあちょっと今ちょっとできてない。そしてこの1年しらすのチャンネルが始まったので、まあこれはやっぱりある程度定期的にやらないといけないから、まあ別にそれ別に決まりはないんですけど、自分のペースでやればいいんだけど、まあ僕はだからこう考えてて、そのやうやうでやりたいことをやってたことっていうのをしらすの方にこう移し
って、だから今度のイベントもそうですし、まあ本当になんかこう、うん、こっちで例えば僕読書会もしてるんですけど、その様子を配信したりとか、まあ僕の活動、僕がやりたいこと、やうやうフリーペーパーでやりたいことを今しらすの方で動画配信としてやってるっていう感じですね。まあ今も収入にはなってるっていうことですけど、後々はそこをなんか一事業として、まあどのレベルというかですけど、まあ普通にだから青色申告、僕個人事業なんで青色申告ですけど、まあしらすの事業、僕の文化的な事業と店の事業は申告は分けてやりますよ、やってます。はい。だからまあ別事業といえば別事業を立ち上げたっていう意識は僕はもちろんあります。はい。なるほどですね。なんとなく似てますね。私もやっぱりやる以上は、うん、ある程度収支取っていきたいなと思って、うんうんうん、まあ、妻からがね、何そんな YouTube ばっかりやってんのっていう言葉が一番辛くて。うん、はいはいはい。まあ、わかりますよ。ね、そうそれはまあ僕今独身だからできてるっていう部分もあるかなとか思って。確かにね。絶対結婚されてたら、小言は言いますよね、間違いなく。もっとうどんね、ちゃんと営業しろって、結構営業休んでますでしょ、土屋さん。そんなことないよ、そんなことない。いや、しらすが始まってから、これちょっと無理だなと思って、本当に、うん、時間的にも体力的にも厳しくて、うん、で、それでもう思い切って営業時間も2時半までにして、週休2日にはしましたね。うん、はい。だから、まあ、別なことを言えば、まあ、そんぐらいやってもいいぐらいしらすでは売り上げはあるといえばあるし、まあ、もともとはうち、流行ってる店だから、それなりに。まあ、だからまあ、そういうのもあって、あとまあ、もちろんなんかこう、あれですよ、ここ金は田舎だけど、まあ、贅沢しないとかね、例えば、うん、車とか家とかに金かけないとか、まあ、そういう、なんか自分の人生の選択、取捨選択みたいなことはしてるつもりですけどね。なるほどですね。したいことがあるからって感じで。はい。まあ、会社を今大きくしたいとか、うん、2店舗目、3店舗目をやりたいというよりは、うん、僕は全然ないです、それは、はい。というのはもうなくなったってことですよね。うん、ないですね。うん、ないっていうか、まあ、僕がやりたいうどんのスタイルでは無理だなっていうのが一番思ってますね。うん、なるほど。ですので、まあ、土屋さんの目標とするこう人生っていうのは、まあ、1店舗今の生うどん土屋をしながら、発信活動でももっとバリバリやっていけたらいいなっていうのは、当面の、うん、そうですね、そうですね、幸せな人生って感じですよね。あ、そうですね。だから、うん、あるモデル、まあ、しらすを作った東博樹さんっていって哲学者がいらっしゃるんですけど、うん、その方の活動をこうずっと僕追ってていいなと思ってたんですよ。で、面白いなと思ってて、で、そういうことをこう鹿屋でもできたらいいなと思ってるんですよね、思ってたんですよ。だから、今度ね、鹿児島天文館でトークイベントもするのも、本当それ今年は月1回天文館で、あそこで定期的にトークイベントをしようと思ってるし、まあそのトークイベントってこっちの人ってほとんどあんまり認識ないかもしれないけど、結構東京とかではちょこちょこあったりしてて、でそれでまあ本当に2000円とか2500円とか取って、で登壇者お酒飲みながら楽しく話して、で、それも配信もするし、っていう、まあ文化ってあるんですよね。うんうんうん、それをまあ、ここ鹿児島でもできたらいいなというようなのは思ってますけどね。なるほどですね。ぜひなんか鹿児島と鹿屋と、ね、アライアンスを組みましょうよ。ああ、まあぜひぜひ。チャンネルとも。はい、僕、全然、ね、知らないので、鹿児島の方は ほぼ全然知らないので、うん、まあ、ぜひなんかいろいろとご相談させてください、本当に。わかりました。その第1回目が、
2月16日にあるとこういうことで、ぜひそのイベントの発起人である土屋さんから、イベントの告知いただいていいですか。うん、ああ、はい。まあ、今、あったようにですね、2月16日7時から、天文館の、ボンという、まあ、そこはバーというか、まあ、カフェというか、そこで、行います。で、まあ、これはですね、まあ、確かに参政党って今ちょっとこう話題にもなってるし、ある種キャッチーな感じではまああるんですけど、さっきもちょっと言ったようにですね、やっぱり、自分たちで自分たちと町を考えたいっていうのがまああって、で、これ皆さん上野さんとか、あとこれを聞いてる皆さんも多分実感としてあると思うんですけど、基本的に、まあ、まず前提として主権者は僕たちなんですよ。これ結構忘れがちなんだけど、で、行政でもなくて、かなりなんか本当行政がなんか強いというか、行政に頭が上がらない人たちがすごい多いんですけど、謎なんだけど、鹿屋すごい多いんですよ、なんか。で、それプラス皆さんまあ実感してわかると思うけど、政治の話って公のところではしないけど、飲み屋とか居酒屋とかではまあしてるんですよね。で、だけどそれってまあ、でそこで面白い話はするんだけど、公ではなぜか自分たちが主権者なのにそういうことを言ったらこうまずいみたいな雰囲気ってやっぱりどうしてもあって、でそれってまあ分からなくもないんですけど、実際みんな酒飲みながら面白おかしく喋ってるはずだし、でそれをこうみんなで喋ればまあイベントとしても面白いし、そしてまあお互いの意見をこうぶつけ合ったりとかしながら、議論していくっていうのはやっぱり普通に大事だと思うので、まあそういうこう、気持ちでやってますので、まあぜひですね、まあ、これをご覧になって興味持った方はですね、ぜひ当日来ていただきたいなと思っております。はい、はい、ありがとうございます。本日のゲストは生うどん土屋浩二さんでした。2月16日よろしくお願いします。ありがとうございました。はい。